和美さん、大丈夫ですか？婚約者を失って大丈夫だと思うか？失っても生きていくしかないんです。お前に何が分かるんだ！お前みたいな子供に！こっちにおいで。Nothing heals the past like time.